こんにちは。あなたは、整形外科に行かれたことはありますか？膝の痛みで辛い思いをされているなら、おそらくあるだろうと思います。もしまだ整形外科に行っていないのなら、ぜひ行って診断してもらってください。膝の痛みで苦しむ人の多くは変形性関節症です。しかし変形性関節症に似た症状を示す病気は100種類くらいあると言われています。最初の診断で間違ってしまったら、その後の治療も間違ってしまいますので大変です。さて、あなたが整形外科に行ったことがあるなら、一つ質問があります。その後、痛みは良くなりましたか？整形外科で痛みが軽くなるケースもあるでしょう。しかし、効き目がないことも多いと思います。なぜでしょうか？なぜ、整形外科の治療では、必ずしも効果がないのでしょうか？その理由は2つあります。1つは、変形性関節症の痛みが起こる原因がよくわかっていないからです。そんなバカな、と思われるかもしれません。しかし事実、よくわかっていないのです。変形性関節症には、一次性、二次性という2つのタイプがあります。一次性は長い年月をかけてゆっくりと症状が現れます。中高年の方がかかる変形性関節症は、このタイプです。一次性が発症する原因は、よくわかっていないのです。言い換えると、一次性は患者さん一人一人に違った原因があるということです。患者さん一人一人の痛みの性質に合った治療をしなければ、的外れな治療になってしまうはずです。ちなみに二次性は、原因がはっきり特定できるものです。過去の骨折や、半月板損傷などがその原因となります。怪我をすれば、若い人でもかかることがあります。二つ目の理由は、変形性関節症の痛みの性質は、常にワンパターンではなく、変化していくことです。変形性関節症の痛みは、関節の軟骨の状態によって、4つのステージに分けられます。各ステージによって痛みの性質が変わります。ですから治療する場合にも、それぞれのステージに合った治療法が必要になってきます。では、それぞれのステージについてご説明しましょう。1、関節の軟骨が正常な状態。関節の軟骨がすり減っていない状態です。変形性関節症は発症しておらず、健康な状態です。この状態で感じる痛みは、腱や筋の痛みです。つまり、膝の使いすぎによる痛みです。若い人でもスポーツのしすぎで、こうした状態になることがあります。2、急性炎症期。急性炎症期では、軟骨がすり減って、関節の中に飛び散ります。軟骨の細かい粉が、関節の細胞を刺激して、関節の中で炎症を引き起こすのです。その結果、関節が腫れたり、熱を持ったり、関節の中に水が溜まったりします。治療法としては、溜まった水を抜き、炎症を抑える薬を投与します。大抵の場合は、薬がよく効きます。3、慢性炎症期。急性の炎症が収まると、関節の袋が硬くなってきます。これは線維化という現象で、怪我が治るときに起こります。関節の袋が硬くなると、膝の曲げ伸ばしをしたときに、袋が引っ張られて、痛みを感じるようになります。さらに進むと、膝周囲の筋肉や腱が縮んで硬くなり、膝の関節がこわばるようになります。膝の関節がこわばった状態で、足を動かすと、膝に無理な力がかかります。そのため、膝が痛くなってしまうのです。4、軟骨がほとんどなくなった状態。関節の軟骨が大きくすり減ってしまい、骨と骨の間が非常に狭い状態になってしまいます。そのため骨が痛みます。この段階まで来ると、手術をしなければなりません。必ずしも、1から4まで順番に進むわけではないようです。患者さんによって、慢性期から始まることもあれば、3から2に戻ったりすることもあるそうです。痛み止めの薬が効くのは、2の急性期です。3の慢性期は、関節の周りの袋や腱などが、引っ張られたり、
無理な力がかかったりして、痛みます。だから炎症の薬を投与しても、効かないのです。この段階では運動療法や、ストレッチが効果的です。また、2の急性期では関節全体が、のろく痛みます。これはどんな患者さんも同じです。しかし3の慢性期になりますと、痛みは人によって様々です。膝の右側が痛む人、左側が痛む人、前側が痛む人、また階段を上がるときに痛む、降りるときに痛む、などなど、慢性期の痛みは人それぞれです。ということは、治療の方法も人それぞれでなければならないはずです。いかがでしょうか？あなたは、現在どのステージでしょうか？治療法については、次回詳しくご説明します。ここで簡単に触れておきますと、急性期、膝の吸い抜き、薬の投与、慢性期、運動療法、ストレッチ、軟骨がなくなった状態、手術、となります。少し長くなりましたので、これで終わりにします。次回は、底、膝痛に効果抜群、意外な場所のケア、をお伝えします。お医者さんにかからなくても、自宅でできる、簡単かつ時間のかからないケアの方法をお伝えします。楽しみにしていてください。